確かにそれは入れてる。じゃがいもは入らないです。最初のやつ。塩の方で、はい、今入れますね。ありがとうございます。いいですね。これでいいんだけどね。これでいいんだけど、昨日みたいなバカ容器が入るからもう。